CBX のマフラーを、買ったんですが、上がねジェイドについてたマフラーのエキパイ、下が CBX のマフラーなんですが、これをどうにかしてジェイドにつけたいなと思って今から加工していこうと思うんですが、まずね違うところ、ここが CBX 用とジェイドでは全然幅が違うんですよね。なんでこれが CBX の割りカラーなんですけど、こうつくやつね。これを押さえにしてつけたらだいたい一緒になる。だいたいね。プラスここの差し込み口のこの大きさ、この大きさ、この大きさがだいたい42ミリ、ジェイドが40なんで1ミリぐらい削ったら入るだろうっていう感じで、ちょっと今から削っていきます。今4つ飛んでる程度1ミリ削り取ってみました。なんでちょっと一回当てはめてみます。このここを一回カットしますね。両方カットします。こんな感じで割りカラーをここにはめて、でこのジェイドのフランジで締めていったら多分いけると思う。差し込んでみました。これからこうで、テールはこうね、だいぶカツカツなんですけど、ステールと見てサイレンサーは後々変えようと思います。これ前つけてたやつで、とりあえずはいけたかなって感じです。はい、本日